今回第5回となるアマゾンアカデミーのテーマは、新たなステージを迎える日本経済、そして中小企業の未来につながる布石を考えるです。アマゾンは中小企業とスタートアップの皆様へ支援に注力してきました。アマゾン COJP での年間売上が1000万円を超えた日本の中小企業の事業者数は3000社以上でした。広島県の匠美馬様は、自社サイトのみで販売していた日本製のマスクを配送が追いつかず、アマゾンの FBA 利用されました。これにより出荷作業が減り、マスクの生産を増やすことができた上、日本のマスクを世界のお客様にお届けできるようになって嬉しいとおっしゃっています。イノベーションを起こせるような人材を集めてくるということで、プロフェッショナル人材戦略拠点というのを作って、これまでですね、664人の人がこのシステムを使って、広島県に移住して転職をしていただいています。リモートセールスであったり、ネットを通じたセールスによって、さまざまな新しい市場というのを見つけていき、その新しい市場の獲得というのが地域に利益をもたらす。これまで中小都市って割とこうそれぞれがこう閉じた感じの街づくりになってですね、ただ街自体をこう外に対してオープンにして、ネットワークをしやすくすると、イノベーションハブのようなものがですね、別になんか特別に作らなくても街全体がそういう風になっているというような環境を作って、適切な分散と適切な集積ですね、やっぱり集積があって初めてイノベーションが起きるというのがあるので、そういった状況を作っていくというのが長期的な取り組みですね。マーケットを探すという時に、どんどんですね、地理的な制約というのが薄くなってきています。それによって逆にですね、インフォーマルなコミュニケーションを取る直接的な対面の場の重要性とか価値というのが上がってきている。だからこそリモートが重要だからこそ、コミュニケーションの中で新たな着想っていうのを生み出す、そういった出会いの場としての皆さん自身の街というのを今一度考え直す。FPA を使うことによって、日本にいながら海外出品、そして配送、そしてカスタマーサポートすべて完了できるということで、それに加えて現地の、お客様のニーズはどういうものなのか、それ分析のリポートをどういうふうに使うのか、このサポートの体制を使うことになっているということです。2年3年とですね、100人戻るまで時間がかかるかもしれない、その時に新しいマーケットをやはり開拓をしていく、今回のコロナっていうのは逆にそこに目を向けるチャンスではないかなというふうに思います。世界に目を向けるとですね、大きなチャンスがあるわけですね。各企業の経営者の方、それぞれがですね、もう一度自分自身が社会であったり、顧客に対して提供しているバリュー、価値っていうのが何なのか、もう一度振り返ってみるとですね、新しい活路というのが見えるんじゃないでしょうか。